ねえ、モノ。何？消しゴム貸して。忘れちゃったの。いいけど、クリアレーザーさんが消しゴム忘れるなんて、珍しいね。あ、そういえばさ、消しゴムに好きな人の名前書いて全部使い切ったら、両思いになれるってやつ、あったよね。ああ、あったね。今考えると、ほんと消しカスだよね。消しカスね。そっか。なんだよ、何も書いてな。いや、自分が忘れてるだけで書いたのか？俺。返してよ。違う、誰かが書いて。て、何も書いてないじゃん。てかクリアレーダーさん消しゴム持ってるじゃん。うるせえよ。次は脳天ぶち抜くぞ。すみません。www、怒られてて草。ちょっとトイレ行ってくるね。そうだ、今のうちにクリアレーダーさんの消しゴムに名前を。え？どうか見ろ。www、マジで草。思い通りの行動するし、しかも2分の1を外しちゃうなんてね。え？ 2 分の 1？ 何のこと？教えなーい。青春の思い出は消えない。クリアレーダー。